はい、皆さんこんにちは。今日はね、大阪の整備株式会社さんというところから、溶接機を3台送ってきたので、早速使ってみたんですけど、それどんな感じで使い取るか、ちょっと編集の方もありますけど、はい、こちらをね、見てもらって、ご興味のある方は購入してもらおうかなと。はい、僕は何も利益ないですけど、はい、そんな感じでちょっと溶接してみましたので、そんな動画をちょっとご紹介したいと思います。じゃあこれではね、ちょっといっぺん中を見てみましょうかね。よし、1個。まずはね、こいつか。100ボルトの、100ボルトでも200ボルトでもできるアークの方ね。はい、封を開けてみます。はい、ワイヤーブラシ。ね。と、ここにトーチが入ってるね。はい、トーチ。本体ですね。結構小型でね、可愛い感じの溶接機です。で、これはね、どういう風になってる？こいつは100ボルト、200ボルト用で、はい、コンセントに挿すようにじゃなく、自分でコンセントを用意しなあかんということですね。じゃあ、まずこれね、1台。そして、こっちがノンガス半自動。よいしょ。本体。これまた手面ですね。はい、こうやってお面になります。ね、遮光レンズが入ってるね。レンズも入ってましたので、はい。レンズのカバーがね、ガラスカバーがついてないね。どっちから出るの？こっちからか。はい、本体の方はこっちは完全100ボルト用ですので、はい、100ボルトのコンセントそのまま挿せるようになってますね。結構で、はい、アースとトーチ、こんな感じかな。はい、なってます。逆にちょっとまだ内容がわからんでかんのだけど、一般の家庭ならもしかしたらこれで十分なのかな。とりあえず溶接の性能を見ましょうか。はい、こんな感じですね。これはちょっとじゃあワイヤーをねセットしてみましょうか。ワイヤーもね、あれなんだよね、使わんと錆びちゃうからね。この辺だよね、どうやって長持ちさせるかっていうのは。じゃあではね、電源を先取らなかったな。電源か。じゃあワイヤーをね入れてきます。どこだ。よし。で、これコンジェクションチューブっていうんだったっけ。はい、この中に通さなあかんのですけど、まず電源を入れてね。で、このコンジェクションチューブだったな、名前忘れちゃったなもう。で、これで送っていくというね。いいね。握るとワイヤーがもうちょいきつく締める。ここ調整か。締める。どっちが締めるだ。ちょっと今ね、電源動かんのだこれ。わかる？ちょっと横向きにしとるとカンってやれとかんで、じゃあこいつで乗せようか。これなんか調整あるな。これなんか調整じゃないか。電圧と電圧変えるとパワーかかるんじゃないか。じゃあいっぺん。はい。電源。これワイヤースピード変わった。音もモーターの音をするようになりました。そういうことね。電圧が低すぎてダメだね、電圧がすぎな。動きました。動きました。動くようになりました。ワイヤー出てきたこれ。本当ですね。これ。よし。いっぺんこれでやってみようか。はい。ここに鉄板と鉄板があります。ね、これアースします。ちょっともうちょい分かりやすく。こういう面のがいいのかな、みんな喜ぶとしたら。重ね面よりこの面だね。できるじゃん。ちょっと強いのでやつ。調整しよう。もっと薄もんだから2にして。
ノンガスだからね、屋外でもできるっていう。どうすか。おお、くっついてるね。今すごい弱めでやったでね、電気をアンペアを上げていくぜ。はい、どうすか。電気の調整今してみてね。これノンガス半自動。お、すげえ完璧やん。これおお、くっつきましたね、いけるね。はい。これ今 1.2 の材料。 1.2 ミリ。お全然いいね。100ボルトで十分じゃないのね。これはもしかしたらDIY とかそうですね、タンク直す作業にも。これで穴をこうやってね、ちょんちょんちょんと。ね、タンクの穴埋めには難しいかな。うん、タンクの穴埋めには難しいけど穴埋めもできる、ね。こういうじゃないですか。まず100ボルト。これ片付けるワイヤーの引っ掛けるとかあると最高だけどね。ああ、そうです。最高ってやつ。半自動。こちらちょっと重たいんだよ。うちもワイヤーが入ってる。これだな、ショルダーなのかな。しょえるように。そうかな、重たいで。で、トーチは一緒かな。ほんでお面がついてきます。ワイヤーブラシとお面がねついてきます。こんな誰でもできるように、もうその日で溶接できるように作ったんだね。そうです。お面までついて。ほんでアース線。はい。さっきのと違ってこっちの場合は重たい。本当に重いよ。どうだろう、10キロぐらい。これが重さあるかな。蓋が開く。これで開くよ。こっちがなんかこっちっていうか、まだ上がってない。これなんか入ってる。あ、遮光レンズだ。あ、これ遮光レンズね。出そうとけど回らん。回った。びっくりした。あれあ、トーチトの。ーチの電源スイッチってことだよ。ちょっとこの辺の品質はちょっと弱いけど、これを上げて上げる。こんな感じだあ、な。そういうことですね。そういうことでした。で、ワイヤーの。そう、これワイヤーちょっと置いといて、使い方がわからんでね。わからん。説明書読めよと思うんだけどね。じゃあ説明書読めって言って読まないのが我々じゃね。じゃあこっちもワイヤー入れようか。はい。よし。でもワイヤーはこんなもんホームセンターで売っとるのと一緒やろ。一緒だと思いますけど。ノンシールワイヤーの多分1ミリチューブに通すときにおかしくなる感じで、これも一緒ね。はい、乗せてワイヤーをこれちょっと開けて入れた方がいいな。でこの中コンジェクションチューブの中に通すと。ただこういうの分からんやつが、このチューブが悪くなった時にはい。交換用ってあるのかな。あ、中の。普通はまああるんだけど、はい。でもそんなことより交換用のチューブ買うぐらいだったらまた新品買い直した方が安いかもしれんっていうオチかもしれんけどな。そういうことです。DIY 用にはあれこっち向きだったのかだよな。で今ネジ入れた。じゃあ100ボルト、こっちも100ボルトなんだな、半自動。そうですね。アークだけがアークだけ両方使えてるね。でワイヤー送る。こっち簡単に送るじゃん。一番弱にしとるね。でスピード上げると速くなる。あで弱くするところ。あ、はい。これはワイヤースピード決まる。こっちも全然いいね。そうです。じゃあワイヤー来ましたので、じゃあもう一度ね、これ蓋をしてこっちでロックっていうことだね。はい、使い方がまた蓋開いた。ちょっとロックの仕方がわからんだけど、じゃあいくよ。お、面がついてね。レンズ入れますね。なあ、やっちゃった。危ね
目が焼けちゃうじゃん。はい、いくよ、もう一遍。あ、いいね。こっちも全然使いやすい。あ、穴開いてた。ね、全然溶接しやすいよ、ノンガス。ちょっとビードが出るかな。どうこれ。ね、ちゃんと溶接できるね。はい。よし、板圧が薄いもんでね、鉄が溶けちゃうんだね。もう一遍。いけるね。できますね、これ。はい。ちゃんと溶けてます。よーし。強弱は強さなんですかね、電流。じゃあいっぺん変えてみようか。じゃあ弱にしてみようか。あ、ほんとだ、弱い。弱いね。薄物用だね。で、この1は変わらん。あ、音鳴ったなんか動きが。これ。ねえ。おっと、びっくりした。そうねえ。嘘、もう一遍こっちやってみるか。今一番弱い状態。これね、ペランペラなもんやるときはこんでええんじゃね。このぐらいの板圧だとこっちでいいかもしうれないんですね。ね。ひとまずは。ちょまず分かった。はい。あれ、こんな時に、はい、こんなところに材料があるじゃないの。よし、溶接機が手に入ったってことでなんか作ってみようか。よしね、ちょうどええところに台がおったんでさ、ちょっと一つもの作ろうか。てってれってれてってれってれてっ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 てこんな評判の上でもないのに。うん、100ボルトなのになぜくっつくんですかってね。あ、くっつくね。いいね。いいね。ちょっと90だけ見とこうか。あ、いいね。大体もうね、滅相でやっとるね。動くねかい。あれ、もうオーバーヒートした。ブレーカー上がった。いきなり。ブレーカー上がったかもしれない。パソコン電源切ってねえか俺。長さなとブレーカー上がっちゃうな。うわ、うわ、怖いね。ブレーカーが上がっちゃう。だから流しっぱなしで休憩しながらだね。そうですね。連続はダメみたいですね。ねえ、ブレーカー作用すればいいってことや。ね、これちょっと難しいね。難しい。いつもの半自動と違うで。タイミングが。あとで100ボルトでブレーカーがかかるっていうね。それを気にしながらやらなあかん。あ溶接機自体としては使える。よし。結構大変だな。あ、そうですね。なあ、時間はかかりますね。時間かかるな。でもこんなものも作れちゃうんですよっていうのを見せたらな。あ、とりあえず台はできた。
だってこの棚でもさ、はいこのぐらいのサイズをじゃあ買っていこうと思ったら高えでな、高いですよねこのぐらい絶対。な重さを支える。よし、来ました。できたね。はい、とりあえず終了。こんな感じです。どうこの台しっかりとできてますね。できたね。はい。どれ、あ、今こっちのなんだちょっとなった方だけやったじゃん、はい高い方のパンツを使ったけど、ちょっと一個もう一個下のランクの安いの使ってみようか。まあアークは紹介しなくてもやっぱ普通にできると思うね。はい。ただこれはインバーターと両方使えるっていうアークね。じゃあこっちのもう一台の。もう一台の方流してみましょうか。じゃあちょっと倒してじゃあこっちね、さっきの最初の 100V M100 ってやつね。さっきの富士ってやつ。はい。じゃあこっちやってみようか。見せてもらおうか。中華製の半自動の性能とやらを。よし、ちょっと調整しながらね、まだくっつくと思うよ。こっちのはね軽い、あ火の飛びが。こういう穴埋めにいいんじゃない？あ。溝とかの。そうそう、穴埋め溶接。よし、じゃあ逆に馬力上げてやってみようか。じゃあこっち流してみようか。いいよ。また外れた。あ、こっちで仮付けとかね。おい、ど来ましたね。う？しっかり流せるね。はい。うん、悪くはありません。じゃあさっきのこの飛んだ方を先つけておこうか。垂れちゃうとかで完全浮いちゃったもんねこれ。浮いてます。仮付けが飛んで、まあ歪みも歪み気にしんとこかも。じゃあこれは漏れるかな。うんね、盛りながら寄せしてなかったね隙間。ね、あ、くっつくくっつく。大丈夫。大丈夫です。でもこっちいいな、ブレーカーがらんで。そうですね。もうこっちでさっきのやつの方がパワーってやりやすかったけど、こっちの方が電気食わんってことだな。はい。これ今さ気づいたんだけど、これさっきのやつでさ、ワイヤーが出とってこうやってつくと、はい。要は電気が。握らずと反応したんだって、あっちは。はい。でパワーあるじゃん。はい。こっちパワーないって言っとる方あるじゃん。こいつはこれだけどこれで握ると出る。おだっておすすめするのはこっちじゃねえか。その方がタイミングが取りやすそう、タイミングいというか。取りやすい。あ、でもただまあちょっと余韻はあるけどね、ワイヤー自分でスイッチ切った後もはい。まだワイヤーがなんていうちょこっと数秒出ちゃうもんね。ああ、うんだけどこっちの方が安全っていうかやりやすいっていうのが今気づいた。あ、ワイヤーを押して初めて電気流れるこっちだね。であとさブレーカーがらんじゃん。はいはい。まあそんだけ消費電力も少ない。そうそういうこと。こっちもええんじゃねって。DIY 鉄さんにおすすめです。こうやってない。そうですね。ねまいや電気あれいいよこれ。まあガスなしだねな。あ、まだってコンセント引っ張ってからどこでも溶接できるってことだあ、まあ使いやすい。という売りだ。
あ、疲れた。お疲れ様でした。もう疲れた。はいね、結構疲れるね。まあ正直な話、もう動画でも溶接にした後汚ねえ跡もあるけど、よほどの腕のある人じゃないと難しいかも。かもね。これ本音で言っとくわ。はい。だけどノンガスだからまあワイヤーどんだけ使ったかな今日ね。覚えないね。わかんないです確認してね。かったもんね俺らも。ワイヤーまだすげえあるんだわ。はい。見て。結構残っとるね。そうですね。だからこれ考えたら、はい。このワイヤーのロール一つ使い終わった頃に、はい。このノンガスの腕は上がるんじゃない？ああ、そういう。そういう感じとしてはノンガス使えると思う。で、板圧ね、タンクは無理だね、単車の。ああ。最低 1.2 以上。薄すぎて。そう。1.2 でボリューム合わせるんだね、アンペアと。まあ、こっちはね、こっちが、小さい方、大きい方だな、これ。大きい方。大きい方は、まあ、ボリュームしかないんだけど、アンペアというより、これボリュームなんだね。ワイヤーの送るスピードと、あれだけなんだわ。はい。だってこっちは、まあ、すげえ電気食うけれど、まあ普通の大きい鉄板もいける。ああ。だって薄も無理絶対。はい。ワイヤー調整しても無理ね。で車屋さんにはおすすめしない。あ、わからん。マフラーちぎれた人、ああ、穴開いたり。穴開いたり、まあパイプのとこで、はい上から貼り付けてチュッチュッとやるぐらいだいけるじゃん。ああ。だけどいつもの感覚、半自動、まあ、ガスのね、炭酸の半自動でチャッと走る感覚、動力の走る感覚でやっちゃ無理。やっぱ100ボルトだから、丁寧に長さか、丁寧じゃあってね。だけど錆びた上にやったら下手したらバズッと穴開くかもしれん。でも溶接はできる。だから簡単に言えば今日みたいな棚とかはいいんじゃない？ある程度の厚みのある。そう、2.3 以上で、はい。でまあちょこっとした、まあ俺らでもよく作業台とか作るじゃん。はい。であと棚とか作るじゃん。はい。ああいうところにやる分にはいいんじゃない？使える。はい。で値段的にも安いじゃん。はい。だからまあこう一般の家庭の人でさ、俺とこで犬小屋あるじゃん。はい。はい。扉の長板が錆びてちぎれた時に長板直すぐらいな。ね、まあ、仮でビスでもんだって結局ビスが負けるじゃん、そうですね。ほんで長板にしてあげる。ああいう感じで使うならむっちゃ使えると思う。だからもうジャッと流すことで、ね、補強するぐらいな、それぐらい使えると思いますね。でこっちの方ね、途中でこっちに書いたじゃん。はい。こっちもねやっぱ使わなかった。こっちはねちょっとした薄もでもいけるけれど、セッティングは難しい。ワイヤーの送りと、ワイヤーの送りとアンペア、これ、まあ、ダイヤツとかじゃん。はい、多分動画にも撮る。はい、それが難しいけど、そのセッティングが出たらブレーカーも上がらずね。こっちはブレーカー一回も上げてないよね。そうです、上がらなかったです。こっち何十回だ。はい。でこっちにまあ腹立ってこっちに書いて上がったらまあやめようかいう感じでやったのね。はい。だからこっちに書いたらブレーカー上がらずと、はいバーッとできましたが、パワーがない。その分パワー。だけど条件を出したらパワーがなくても板圧が今あれ 2.3 か 3.2 のことかな。ちょっと分厚いですよ。はい。角パイで溶接できる。ただ隙間の多いとこね、あそこはちょっとだれちゃうけれど、だけど点付けできたね。まあ点付け難しいけどね、ワイヤーがピュッピュッパチッってね出るんで、ちょっと難しいけど、でもこっちの方が穴隙間埋めるのはやりやすかったね。で何がどうしてかっていうとさ、またあれだったら覚えとる？こっちってさワイヤーが出た分ボディに当たるとスパークするじゃん。だけどさこっちの小さい方でさワイヤーが送らない電気も流れるんだよね。そうですね。だからワイヤーが伸びって伸ばしてボディになっててもスパークしなかった。でこっちは全くアークが半自動になってるみたいなね。でパワーがはいそんな感じね。よかったと思います。でも今日一日これで遊べましたので、なのでもしねこれ興味ある人がいたら本気で使うんじゃなくて遊びでいろんなものくっつけるなら、まあいろんな家庭的ないろんなねガーデニングの棚作ったり、あとなんでよく壊れるじゃん、俺は芝やるじゃん今、芝の機械で壊れた時の溶接が使えると思いますので、はい、そんな感じでね気軽に使う溶接機という感じで見てもらえればいいと思いますので、次回の方もよろしくお願いします。CB のエグゼット用のキャブちょっと薄いよ。問題900F と 750F では何が違うか。今のパイロット B キャブと一緒に50